안녕하세요, 니케이 です。今日は秋葉原にやってまいりました。まああんまりね、来ることがないエリアなんですけど、近くの神田にね、僕が仕様で朝4時あったので、まあそのついでに来れる場所ってどこかなってなった時に秋葉原だなと思ってこちらに待ってまいりました。で、今回ね、秋葉原で食べていこうと思う韓国料理屋さんは2ヶ月ぐらい前にできた新しいとこです。それがコリアさんというこちらのお店です。まあ看板しか今映してないんですけど、ここがランチビュッフェ形式で韓国料理楽しめるということなので、早速入っていきましょうか。それではカジャー。店内こんな感じで、まあ半個室的な要素もあるから落ち着きやすいかな。そしてビュッフェはこんな感じでサラダだったりキムチ、あとはチヂミかとかがあります。チャプチェも本当はあります。僕はとりあえず全種類取ってきました。まあ全部食べてみて味チェックっていうことですね。一番楽しみなのはチヂミです。まずはチヂミから。このチヂミはね、かなりサクサクで僕の好みでした。そして注文したのがビビンバとスンドゥブのランチセットです。まあいろいろね、韓国料理あったんだけど、このランチセット頼むのが一番お得かなってことでこちら頼みました。といえば今気づいたんですけど、メニュー写し忘れてましたね。ごめんなさい。なんかコムタンとかユッケジャンとかもありましたよ。まあでも基本王道の韓国料理が揃ってるかなってっていう、そんな感じでしたね。海鮮スンドゥブとか。そんな感じ。それではね、早速食べていきましょうか。チャンケスミダー。コチュジャンももらったからね、コチュジャンもたくさんかけていきます。映像映してなかったけど、コチュジャンかけずに一口目食べたんですよ。でもまあ味がね、ちゃんとついてましたね。なんか石焼きビビンバってあんま味ついてない感覚が僕の中ではあるんですけど、コチュジャンかけなくちゃね。でもね、しっかり味ついてたからね、コチュジャンかけるのがあんま好きじゃないっていう人はかけなくても楽しめるかなと思います。僕はコチュジャンかけた方がさらにこの味が増すので、美味しさがアップするなと思うからコチュジャンは絶対かけるようにしております。あと僕、石焼きビビンバはですね、今回はこのランチセットに、まあビビンバじゃなくて石焼きビビンバだったからそれ頼んだんですけど、普段ね、僕はビビンバを食べます。石焼きじゃないビビンバですね。なぜかというと、石焼きビビンバってまあ僕だけかもしれないけど、なんか味が結構似たり寄ったりするんですよね。なんか同じような味になりがちなんですよ。多分石焼きで焦げちゃうからなのかな。なんかね、そんな感覚があって、あんまりなんだろう、こう特徴を味わえないなっていつも思うから、まあ普通のビビンバをね、頼むことが多くなるんですよね。まあだからといって石焼きビビンバが嫌いってわけじゃないので安心してください。なんなら小さい頃はね、普通のビビンバなんてあること知らなくて、石焼きビビンバ食べて感動してずっと石焼きビビンバ食べてたんでね、本当になんか小さい頃、カジュアルな焼肉屋さん連れてってもらって石焼きビビンバ食べて感動して、そっから僕はお肉ほとんど食べずに石焼き焼き肉ばっか食う人生でした。焼肉屋さん行ってもお肉数切れだけ食べて、石焼き肉は食べて完食みたいなのが多かったですね。中学生ぐらいになったら冷麺と出くわして、冷麺の美味しさに感動してとひどくなりましたね。なんか石焼き肉は他の人食べてるやつちょっともらいながら冷麺食べて、お肉ほとんど食べないみたいなことやってました。まあ、焼肉屋さん冷麺ね、本当に感動しましたね。まあお話飛んだんだけど、でお味なんですけど、お味はね、まあぶっちゃけそんな特徴あるかって言われたら特徴はないです。なんかよくあるような石焼きビビンバの味だなっていう感じはしますね。なんか王道の具材も入ってるし、そんな特徴を感じるようなことはなかったかな。だからといって美味しくないってわけじゃなくて、普通に美味しく楽しめるなっていう、そんな感覚ですね。特徴がないだけであって美味しさはあります。あとですね、スンドゥブ、まあ普通のスンドゥブだなとは感じますね。ちょっとだけは特徴を言ってたら、アサリがすごく出汁効いてるから、まあアサリの出汁効いたスンドゥブ好きっていう方には必見ですね。まあこれもよくこうなんだろう、一般的な韓国料理屋さんで食べるようなスンドゥブの味かなっていう、まあ特徴がないって言ったらあれだけど、そんなスンドゥブだったかな。だからといって美味しくないわけじゃないです。もちろんスンドゥブもね、石焼きビビンバも美味しく食べてますね。意外に美味しいと思いながらね、結構詰めてます。お箸を、お箸っていうかスプーンですね。スンドゥブに関しては辛さちょっと強めかなっていう感じで、僕は強めだったから結構合ってたなって思うんだけど、あんまり辛いのが強くないっていう人は、スンドゥブは控えた方がいいかもしれないですね。まあ、普通に韓国料理好きな方って辛いのも好きな方が多いのかなっていう勝手なイメージを持ってるんですけど、なんか大丈夫なのかなとも思ってる。と今食べてたやつね、佃煮海苔みたいなやつだったんだけど、なんかものすごく味ついててめちゃくちゃ美味しかった。す
すごい濃い味だったからね、濃い味好きな人はすごく美味しいなって思う。あの海苔とビビンバ一緒に食べたら美味しかったかも。あとチヂミはサクサクのチヂミでいい食感でしたね。タレもねあったんでタレもかけたんですけど、タレの味もねすごい酸味が効いたような感じのタレで美味しかったですね。ドレッシングも美味しかったし、チョレギドレッシングって書いてあった。何がチョレギなのかよく分かんなかったけど美味しいドレッシングでしたね。チャプチェがちょっと麺細いかなとか思ったけど、まあ美味しくいただけましたね。あのマカロニだけあんまし僕は受け付けなかった。なんか僕の知ってるマカロニサラダじゃないなと思って、なんかあんまり受け付けない味でしたね。これは僕がお家で食べてきたマカロニと味が違うから多分受け付けなかったんだと思います。キムチは浅漬けのキムチでシャキシャキしてていい食感で美味しくいただきましたね。キムチ美味しいのすごく素敵だった。キムチ美味しいとこ美味しいっていう僕の中での基準がある。卵スープも頼んだんですよね。あのスンドゥブ頼んだっていうか取ってきたんですよね。スンドゥブチゲ頼んでるのにスープ系取ってくるなんて間違えたって思いながら、まあ、飲んだんですけど、卵スープまあ美味しかったですね。若干卵要素が強いなとは思ったけど、まあ、普通に美味しく飲めるものだなって思いました。あとちょっとだけぬるかったかも。まあ、これは出すタイミングがあるかもしれないから仕方ないかなと思います。まあ、全体的にこのおかず、まあ、ビュッフェ形式のおかずとセット、スンドゥブとビビンバのセットのこのランチですね、まあ、全体的に普通に美味しいかなとは思って食べてる。お腹いっぱいになりますしね、結構満足しながら食べてますね。当たりだなって思ってた。ちなみにこのお店ね、秋葉原のあの一番人が賑わってるメインストリートとは離れた場所にあるのでね、なんかすごい落ち着いてる場所にあって、お客さんも落ち着いてる方が多くてね、まあ入りやすいんじゃないかなって思います。まだできたばっかだから店内も綺麗だしね、2ヶ月ぐらい前にできたって言ってたんで、店員さんが、僕が聞いたんじゃないんですけど、隣にねおじいちゃんが座ってて、おじいちゃんがあのいつできたのっていう話されてて、それ盗み聞きしてただけです。あとですね、店員さんがものすごい優しい方だったの。すごく親切で、お客さんに対してものすごく親切なんですよね。まあ当たり前かもしれないけど、なんかすごい親切さが高かった、レベルが高かったですね。気遣いもすごくしてくれたし、なんかすごいお困りごとありますかみたいな感じで声もかけてくれたしね。まあ困ってたんですけどね、その時本当にすごく親切な方だったから、雰囲気もいいし料理も美味しいしね、なんか秋葉原にこんないいところができたのは素敵だなって思いました。秋葉原ね、あんまり韓国料理屋さんそこまで多くないんですよね。だからどこに行くかって迷いがちになるかなと思うんですけど、ここね本当にいいなって思った。もし秋葉原で韓国料理のランチ食べるってなったら、僕は結構ここを押せますね。ビュッフェ形式だからものすごくお腹いっぱいになって、ぶっちゃけ結構お腹いっぱいになりすぎた感はあります。まあ石焼きビビンバとスンドゥブ食べてるから余計お腹いっぱいになったんだなって思う。僕石焼きビビンバ食べながらふっと我に帰ったんですよ。あれ石焼きビビンバって普通に一杯分食べただけでもお腹いっぱいになるよなって思って、なんで欲張ってセットにしたのかわかんないって思いながら食べてたけど、まあ美味しかったし満足です。このセットでお値段が1460円です。秋葉原とかに来た時にランチでね休日楽しみに来るっていうのがいいかなって思います。僕はあんまり来ないんですけど、神田はねこの時期結構行きます。趣味があるんですけど、その趣味の聖地が神田なんでよく来ます。あんま来ないけどね、最近はちょっと忙しすぎて。この日の朝もその聖地に趣味のあの用事があって行ってただけです。まあ、気になる方はまたね、コメント欄で聞いてきてください。お答えします。そんなに大した趣味じゃないです。チャームが進みだ。美味しくお腹いっぱいになりましたね。ものすごくお腹いっぱいになりました。アテレコ撮りながらもこうお腹いっぱいすぎてちょっと苦しみながらアテレコ撮ってます。お腹も満足できたので、まあ、いいランチを楽しめたかなってっていう感じはありますね。今まで秋葉原って多分 1,2,3 あったかな、まあ3あったかないかぐらいしか紹介したことないんですよね。それぐらいちょっとね結構難しいんですよね、美味しいとこがあんまりないっていう風が正しいかな。そんな中でこのランチ楽しめる場所ができたのはすごく救いだなって思いました。リスナーさんからも秋葉原ちょっと
探してほしいですっていうことを言われてたので、本当にいい機会だなって思った。なのでね、秋葉原で韓国料理食べてみたいっていう方はここのランチに来ていろいろな韓国料理楽しんでみるのはすごくおすすめです。それでは今日はコリア産の石焼きビーンバープラススンドゥブのランチセットのご紹介でした。ご視聴誠にありがとうございました。インスタグラムに詳細まとめておきますので、ぜひ見に来てください。高評価とチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまた次回お会いいたしましょう。アンニョーン。